デゴスケ追ってきて。なんて、悟が逮捕されたってフェイクニュースが出回ってるみたいだけど、この通り元気だよ。朝からがっつりカレー食ってるし、水も1日に4リットル以上飲む。みんな口を揃えて俺に元気って聞くけど、間違いなくお前たちより元気だ。邪魔なものも断捨離して肩は軽いよ。ソニックより速いかもしんねえ。俺が逮捕されたってピンピンしてるよ。この通りビンビンだし、ネットに出回る情報のほとんどがフェイクニュースだよ。いろいろ工作して情報を操作して、一生懸命子供の背伸びみたいにお前らイメージを操作するんだけど、無理があるよ。お前らがどんなに俺をゴミ終わりしようが、豚野郎だと言おうが、無理がある。イメージと異なるからな。この通りいろいろフェイクニュースが出回ったり、嫉妬で渦巻く親父のケツみたいな世界だけど、ポップコーン弾けてんねん。こっちはポップコーン弾けてんねん。わかる？坊や、テストじゃ教えてくんねえからな。俺を試すのやめた方がいいよ。全部俺の養分ね。お前らはいろいろ俺の足を引っ張ろうと時間を割いてくれてみたいだけど、笑わしてもらったよ。お前たちがいざ俺に会ったらどんな顔するか教えてやるよ。中年の女子高生を買ってそうな親父のケツみたいな顔してこう言うんだよ。思ってたよりもでかかった。そんで俺と仲良くなろうとするんだろ。一緒じゃねえか、どいつもこいつも。うん？なあ、俺が調子いい時は寄ってくるもんな。俺が調子いい時は朝から晩まで連絡してくるじゃん。俺の中でこれだけははっきりとしてることがあるよ。誰が何と言おうと俺は本物だから。だからお前らがどんなに工作して俺にいろんなイメージをつけようと思う、痛くも痒くもないよ。親父のクソにまみれたディックみたいなてめえらの常識で
世論が動いた時てめえらそっちに行くもんな。上等だよ。いつだって俺に求められるハードルは高いからな。フェイクな野郎はフェイクだって言われると敏感に反応するだろう。無理があるよ俺を偽物扱いするの。だってイメージと違うんだもん。実際に会ったらあれ聞いてる話と前評判とイメージと流れてくる話と全部異なるんだから。イメージがん断捨離が済んだところで、それからもう一つリミッターを解除した。こっからの俺は危ないぞ。ビッチもいろいろベラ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 と馬場の化粧みたいに嘘を塗りたくったりな。お前ら大変だよ。ゆっくり旅行に行く余裕もないやつが俺に嫉妬するんだよ。週休2日欲しいよな。自分の休みてえ時に休みてえよな。できねえんだよそれが。お前ん言いたくても言えねえんだよ誰かに。誰かの下についてペコペコ頭を下げて言いなりになって自分の言いたいことも言えないで相手の顔色を伺って怒られないように怒られないようにそればかり頭を考えて、お前たちはどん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 小心者みたいな小動物になって、その慣れの果てがネットに現れるゴミお前たちだよ。でもお前たちみたいなゴミが俺みたいなスターを稼がしてくれるんだよ。よくできてるだろ。お前たちは憎いんだよ。俺が嫌いなんだよ。死んでほしいんだよ。下に落ちてほしいんだよ。でもその夢は叶わないよ。そして俺はどんどんスターになってケツのでけえ女にペチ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 札束でぶったたいてやるよ。あ？ポップコーンはじけてんだよこっちは。なあ、そういうことだよ。だから好き勝手呼んでもらって構わないよ。俺が逃げたって楽しませてもらってよ。